私の名前はかずみ、29歳。介護の仕事をしながら一人暮らしをしている。先日、4年付き合った恋人のトーマからプロポーズされ、私は嬉しくて迷わず OK した。トーマは自分の父が営む病院に医師として勤めており、若いのに優秀だと評判だ。私はトーマを支えるために、これから頑張ろうと意気込み、新婚生活に思いを巡らせていた。まずはお互いの両親に挨拶をという話になり、私とトーマは私の母の元を訪れていた。我が家は母子家庭で、父は私が生まれて間もない頃に事故で亡くなっている。母が心配なので、私は大人になっても一緒に暮らすつもりだったが、大人になったんだから自立しなさいという母の意向で、私は就職を機に家を出た。そんなわけで、母と直接会うのは私も久しぶりだ。笑顔で私たちを歓迎してくれた母に、最初はぎこちないトーマだったが、今ではすっかり打ち解けた様子で、私は安心していた。トーマったらここに来るまで緊張でガチガチだったのよ。私の茶化すような言葉に、あら、そうなのと、母が苦笑し、トーマが慌てて首を横に振る。すみません。自分の両親のイメージで考えていたので。でも、お母さんが優しい人で安心しました。かずみさんは温かで、素敵な環境で育ったんですね。トーマは笑っていたが、少し寂しげだ。まあ、ありがとう。そんな風に言ってもらえて嬉しいわ。私も少し話しただけで、あなたが心優しい人だとわかりました。トーマさん、かずみのことをどうかお願いしますね。言い終わると、母はペコリと頭を下げた。ありがとうございます。かずみさんを幸せにします。トーマは目に涙を溜めて、深く頭を下げて返す。その後、3人で夕食を食べて、少し名残惜しそうにトーマは帰っていった。私がお皿を洗っていると、母がそばに来て嬉しそうに笑う。トーマさん、いい人ね。あなたを大事に思ってるんだなってよくわかったわ。かずみ、本当におめでとう。お母さん、ありがとう。温かな気持ちでいっぱいになり、私は幸福をかみしめた。私の母への挨拶から数日後、今度は私が挨拶をするために、トーマと2人で彼の実家を訪れていた。トーマを笑っていたのが嘘のように、今日は私は緊張でガチガチになっている。トーマの案内で部屋に通されると、3人の人物が私たちを迎えた。トーマのお父さん、お母さん、そして妹さんだ。結婚したら、この3人が私の義家族になるのか。義父は高級そうなスーツを着こなし、義母と義妹は派手な化粧とブランドの服で身を包んでいる。義妹は若さゆえか、つけまつげやチークで、特に厚化粧な印象だ。いかにもセレブといった空気をまとった3人に私は圧倒されたが、トーマが見えないように私の背中をポンポンと叩いた。おかげで緊張が和らぎ、私は深く頭を下げる。かずみと申します。今日はお時間をいただきありがとうございます。義母に促されてソファーにトーマと2人で並んで座った。義父が硬い表情で口を開く。トーマから聞いていると思うが、うちは病院を経営していてね。私がその病院の院長で、妻はセレブで優雅な専業主婦。そして娘は大手企業に内定済みの将来有望な逸材。それだけうちは優れた家柄なんだよ。挨拶というには自慢話に近い言い方に私は面食らう。さらに義父の医者としての優秀さ、室内に飾ってある調度品の自慢などにつながり、なかなか話が進まない。そこへ義母と義妹の自慢話も加わり、ますます終わりが見えなくなる。ずっと笑みを絶やさないように聞いていたのだが、私は早くも表情筋が悲鳴を上げるのを感じていた。かずみさんでしたっけ？あなたは何のお仕事をされている方なのかしら？ようやく義母から質問を投げかけられて、私は内心ほっとする。はい。私は介護の仕事をしております。私が答えると、トーマの父がため息をついた。はあ、介護なんて底辺の仕事じゃないか。
俺たちの老後のお世話はお任せくださいとでもアピールするつもりかな？底辺って。私が言葉に困っていると、義母は顔をしかめ、首を横に振る。まあ、嫌ですよ、あなたったら。どうせ金目当てでうちに嫁ごうとしてるに決まってます。そんな人間に老後のお世話なんて何をされるか。だったらまだお金で雇った他人の方が信頼できるわ。ウケる、ママに同意。義母と義妹の反応に義父が笑う。もちろん冗談だ。よりにもよって介護職だなんてな。義家族たちの言動に、私は目を点にした。私を露骨に馬鹿にする義家族たちの神経がわからない。怒りよりも、私の胸の中は戸惑いでいっぱいだった。笑顔が消えた私のことを嘲笑うように、義妹がニヤニヤとこっちを見ている。トーマは膝の上で握った拳を震わせていた。だいたいトーマ、他にもっといい人はいなかったのか？もともと出来の悪いお前のことだ。医者という職業を最大限に活用してでも、我が家のことを考えた結婚相手を選ぶべきだっただろう。追い打ちをかけるような義父に、義妹が同意する。ほんとそれ。せめて高学歴とか美人だったらね。ずっとうつむいていたトーマが弾けるように顔を上げた。和美といる時だけがほっとするんだ。どんな時も僕に寄り添って優しく笑ってくれて。そんなもの、1円の得にもならんだろう。まったく、何を青二歳のようなことを。懸命に私をかばおうとするトーマを義父は完全に否定。最終的にトーマはうつむいて黙ってしまった。まあ、親御さんに会うだけ会ってもいいと思っている。世間体もあるしな。後日、トーマに都合のいい日を伝えておこう。義父母が席を立ち退出していく。義妹と私たちの3人が取り残された。何ボケっとしてるの？今日はもう帰れってことだよ。頬杖をついてニヤニヤ笑う義妹の言葉で、腹の底で縮んでいた感情が急に湧き立ち、カッと体温が上がった。この時間は一体何だったのだろう。惨めさや悔しさで頭がパンクしそうになる。私の挨拶から始まったが、ほとんど会話という会話もできなかった。一方的な自慢話や私への侮辱で義家族が笑っていただけだ。私はトーマの実家を後にした。後ろからトーマが私を追ってくることに気づいたが、私は構わず早足で歩き続ける。今日のために新調したパンプスだったが、感情に任せて歩いたせいか、ヒールに擦り傷がついてしまった。もう散々だ。和美、今日はごめん。家族が失礼な言い方ばかりして。追いついたトーマの謝罪に、私は足を止め。私だって何も覚悟していなかったわけじゃない。多少何か嫌な言い方をされるかもってことくらいは想像してたわ。でも、まさかここまで馬鹿にされるだなんて。声を震わせる私に、トーマは私の手を握った。父さんたちは好き勝手言ってるけど、僕だけは君の味方だから。とっさに何か言い返そうとして、私は先ほどかばおうとしてくれていたトーマの姿を思い出す。確かに一生懸命さは伝わっていた。義家族の嫌味や嫌がらせをかばったり、注意したりできない夫は世の中にたくさんいると聞く。それに、トーマは子供の頃から親の期待に応えるために、いろいろと抑圧されて育ったと、彼自身の口から聞いている。妹ばかり可愛がり、なかなか親の愛情を感じられなかったとも。こうして考えると、ほんの少しの勇気だったとしても、かばおうとしてくれたことが嬉しいと思えた。仕方ないわね。長い目で見ようかな。少し茶化すように、しかし怒っている姿勢は崩さずに私が言うと、ありがとう。今度はしっかり守るから。トーマは私を抱きしめた。ちょっと、道の真ん中でやめてよ。人通りは多くなかったが視線が痛い。でも嫌な気持ちではなかった。
まだ少し頼りないけど、トーマを信じよう。そして私も義家族からトーマを守れるように頑張ろうと思った。数週間後、両家の顔合わせの日がやってきた。会場はトーマが手配してくれた料亭の個室だ。実は義実会の挨拶の後、どうだったと母が電話で聞いてきたのだが、母には、あまり歓迎されてないみたいとしか話せなかった。ありのままを話したら、温厚な母がショックで体調を崩しかねないと心配したからだ。大丈夫よ。私がついているから。私が不安そうな顔をしていたからだろう。今も母が励ましてくれている。だが、トーマを信じると決めたし、私もしっかりしなくては。決意を新たにしていると、中井さんの案内で個室に通され、私と母はトーマと義家族に対面した。私が母子家庭ということに義家族は大いにびっくりした様子だ。おそらくわざと大げさにしているのだろう。なぜなら私が挨拶に行った日の時点で、私が母子家庭だということは家族に話してあると、トーマから聞いていたからだ。もしくは自分たちの自慢をするのに必死で忘れてしまっていたのかもしれない。まあ、母子家庭ですの？それで、お母様は何をされてらっしゃるんです？そうですね。まあ、自営業を。母の言葉に義家族は全員、明らかに馬鹿にしたように笑う。貧乏人というだけでなく、育ちが母子家庭ときたか。女の身で自営業なら稼げていないだろう。こりゃろくな教育も受けてないな。特に義父は母子家庭イコール教育がなってないという持論があるようで、私と母をこれでもかというほど否定した。トーマはというと、やはりうつむいて何も言ってはくれない。しっかりと大学まで出ていますし、人並みの常識は持ち合わせていると自負しています。それもこれもすべて母が一生懸命私を育ててくれたおかげです。私の反論を義妹が下品な笑い声を上げながら否定する。母子家庭で自営業？ふーん。じゃあさぞ貧しかったでしょ？いくら大学出たからって大企業に勤めていないあたり、貧乏なのは変わらないわ。お兄ちゃんを誘惑して玉の腰に乗ろうって魂胆が見え見えなのよ。まあ、本当のことを言っちゃダメよ。失礼でしょ？クスクスと義母と義妹が笑い合う。トーマは何か言おうとしている様子は見せるものの、相変わらず一言も発しない。やはり結婚は無理なのだろうか。母がこれ以上傷つく前に帰るべきなのかもしれない。心配してちらりと見ると、母はいつも通り穏やかに笑っていた。母が何も言わないのをいいことに、調子に乗った義妹が続けて口を開く。お兄ちゃんさ、マジ今でも遅くないから和美さんと結婚するのをやめたら？それで次はこういう仕事できる系のかっこいい美人連れてきてよ。そう言って義妹が見せてきたスマホには、義妹とその友人にしては少し年上に見える綺麗な女性が写っていた。ああ、こちらの方は？母の問いに義妹は得意げに語る。この人は大企業の人事部の課長さんよ。ママの親戚で私にとってはお姉ちゃんみたいなものね。この人が人事部長に頼んでくれたおかげもあって内定できたの。それってコネ入社ってこと？義妹に呆れていると母が納得したようにうなずいた。はあ、なるほど。人事部長と課長が揃ってあなたの採用を推薦した理由がわかりました。よほどあなたに期待しているのかと思ったのですが、違ったようです。部長と課長にはしっかりお仕置きを受けてもらわないといけませんね。一瞬だけ場が静まり、わけがわからずポカンとする義妹を見て、母はふっと笑う。あなたの最終面接には私もいましたが、お忘れですか？この時、ようやくすべてを理解した義妹は血の気が失せて、厚化粧をした顔が真っ白になっていた。社長！義妹が発した言葉に、義父母、トーマがぎょっと表情を変える。母はまだ私が小さい頃に祖父から会社を受け継ぎ、今では大手企業の女社長として会社を盛り上げているのだ。ちなみに母が社長をしていることは
以前からトーマも知っていたが、私同様に義妹の内定先の社長ということまでは知らなかったらしい。偶然とは恐ろしいものだ。申し訳ありません。娘の会社の社長だとは知らずに。義母と義妹が高慢な態度を一変させ、血相を変えて謝るが、義父は頭なんか下げるんじゃないと怒っている。この手のひら返しを見て、母が自分の職業を自営業と言葉を選んだ意味が分かったような気がした。私も余計なことを言わなくてよかったと心から思う。でも、和美さんとトーマの結婚が決まれば、私の娘もあなたの身内になるわけですから、何も問題ありませんよね。お願いします。娘は今までいくつも入社試験に落ちていて。必死に言い訳する義母に、母は眉を寄せた。お嬢さんは人として最低限のモラルを持っていらっしゃらないようです。そんな方は我が社にふさわしいとは思えませんし、私はコネによる入社は認めません。よって、娘さんの内定を取り消します。普段の温厚な母とは違う社長としての凛とした母の姿を垣間見た瞬間だった。母はトーマをちらりと見てこう続ける。トーマさんに娘を頼むとお願いしたのは間違いだったのかしら？トーマははっと目を見開き、母と私に深く頭を下げた。僕の家族がお母さんや和美さんに失礼なことを言って大変申し訳ございません。和美、約束したのに情けないままで本当にごめん。そして顔を上げ、僕は和美さんと交際して4年。彼女の笑顔や優しさに何度も救われました。和美さんと一生一緒にいたいと心から思っています。ずっと父や母の言いなりでしたが、目が覚めました。僕は家族と縁を切り、和美さんとお母さんを大事に生きていきます。私の中に残っていた不安が涙と一緒に流れていくのがわかる。トーマの言葉に母は満足そうに微笑んだ。唐突に義妹の内定が取り消され、挙句に跡取りであるトーマから絶縁宣言をされた義家族はパニック状態。義母が考え直してと涙で訴えるが、トーマは首を横に振る。義父も後悔するぞと圧力をかけるが、トーマの意志は揺るがない。腹を立てた義父が、勝手にしろ！お前がうちの病院を継がなくても、娘が婿を取ればいいだけの話だ。俺たちと縁を切って泣きを見ても、我が家の敷居をまたぐことは許さんからな！と吐き捨てるように言う。意外とすんなり絶縁を認めた義父に私は驚いたが、息子を引き止めることは義父のプライドの高さが許さなかったのかもしれない。そもそも、女の社長なんてろくでもない。そのうち潰れるに決まってる。私は母や感心してくれたトーマに習い、自然として口を開いた。男尊女卑なんていつの時代の話ですか？母は会社を引き継いでから社長としても母としても本当に頑張ってきました。私は母を誇りに思っています。あなたに母を馬鹿にする資格はないわ。義父はふんと鼻を鳴らすが、表情に余裕はなく強がっているのは明白だ。生意気な小娘が、お前のせいでトーマの一生も台無しだ。俺の言う通りにしないなら自業自得だがな。隣でトーマが大きなため息をつくのが聞こえた。挨拶の場で私や母を馬鹿にして攻撃するのは、単純にこの家族の性格からだと思っていたが、トーマを自分の思い通りに動かすためでもあったのだろう。トーマの人生の価値はトーマが決めることです。これ以上縛り付けないでください。義父は憎らしげに私を睨んだ。そしてへたり込んでいる義母と義妹を引っ張り上げると、典型的な悪役のように覚えてろうと吐いて退出していく。室内に静けさが戻り、私は隣のトーマを見た。それにしても、縁を切って本当に後悔はないのだろうか。私の気持ちを察したように、トーマは微笑み、私の手を固く握りしめた。その後、トーマは我が家の婿養子となり、義実家との縁を切った。義両親は
跡取りを得るために、義妹にいくつも医者とのお見合いをさせたが、毎回相手に断られたそうだ。きっと、義妹の厚化粧と下品な性格を見透かされたのだろう。もしくは、義両親のせいかもしれない。最初は乗り気だった義妹も破談続きで精神的に参ってしまい、最終的に引きこもりになってしまったらしい。さらに、現在の義父の病院は、閑古鳥が鳴くありさまだとか。もともと当麻の優秀さで患者さんが来ていたようなので、当然の結果だと思う。泣きを見たのは義実家の方だったというわけだ。一方で当麻は、遠方の病院での就職が決まり、私もついていくことに。母とは距離が離れてしまったが、パソコンでテレビ通話をするなど、頻繁に夫婦で交流しているおかげで寂しくない。いい時代になったものだ。いつか子供が生まれたら、義実家を反面教師に愛情を注いで子育てしようと思う。